ちょっとした一手間で、いつもの12倍うまい炊き込みご飯の作り方でーす。お疲れ様です。料理研究家、ひろさんキッチンでーす。炊き込みご飯ってやっぱ美味しいですよね。僕はね、すごい大好きなんです。なんですけど、味が決まらなかったりとか、べちゃっとした炊き上がりになっちゃったりとか、意外に失敗の多い料理でもあるのかなと思ってます。で、そこで、たったちょっとした一手間をかけることで、もうそういう失敗もなくなるし、さらにいつもよりか12倍美味しく作れるようになっちゃうんです。そのコツは2つあります。まず1つ目が、材料に下味をつける。2つ目が、具に火を通す。です。この2つのポイントさえ守って作れば、めちゃくちゃ美味しい炊き込みご飯が作れるようになっちゃいます。今日はですね、このポイントを使って、僕の一押しな炊き込みご飯、豚肉とさつまいもの生姜焼き炊き込みご飯、こちらで紹介していきたいと思います。まずは材料の確認いきます。米3合。これはもう洗ってあります。あと、豚バラ肉、さつまいも、玉ねぎ、生姜の千切りですね。こんな感じで用意してみました。で、使う調味料は、塩、砂糖、醤油、みりん。たったこれだけです。まず第一のポイント、材料に下味からやっていきたいと思います。炊き込みご飯っていうと、この材料を、お釜に入れて、味付けして炊くっていうのが一般的っていうか普通かなとは思うんですけど、でもこれで炊くと味がぼやけちゃったりとか、芋系ですね、今日さつまいもなんていうのはやっぱ炊き上がりにこう煮崩れちゃってドロドロっていう感じになっちゃって、やっぱちょっとあんまり美味しくないっていう感じになっちゃうんですね。で、実はこれ塩で下味つけることで解決できちゃいます。まずこれ豚肉ですね。豚肉には塩と砂糖で下味をつけていきます。で、塩の量は、全体的に材料の 0.5% っていう紹介はしてるんですけど、なんとなくで OK です。なんとなく材料の重さの 0.5% だと覚えておいてください。だから、豚肉、塩を振ったら、こんな感じでちょっと馴染ませます。これで、焼いても煮ても硬くならずに、しかも美味しく食べられるようになります。では次に玉ねぎ、野菜の方にちょっと下味付けていきたいと思います。で、玉ねぎです。さつまいもにも軽く塩を振ります。で、こんな感じで馴染ませておきます。こうやって玉ねぎに塩を振っておくと、やっぱ野菜の旨味が出やすくなりますし、こうやってさつまいもの方、芋系ですね、軽く下味塩を振っておくことにおいて、これで炊いても煮崩れしにくくなります。これ結構びっくりするんですけど、やっぱ塩でちょっとこう締まって美味しくなるし、煮崩れもしないという感じです。なんか一手間っていうと、なんかめんどくさそうな感じがするんですけど、実はたったこれだけですね。これでまず第一のポイント、材料に下味っていうのが完了です。その後今度は第二のポイントですね。具材に火を通すをやっていきたいと思います。それではなんで具に火を通すとべちゃっとしないかっていうと、やっぱ炒めることによって余分な水分が出るからなんですね。早速、さつまいもの方を温めていきたいと思います。電子レンジで少し柔らかくなるまで温めます。フライパンで火通してもいいんですけど、時間かかっちゃうんで、電子レンジ使っていきます。それでは次に豚肉炒めていきます。豚肉がある程度炒まったら次に野菜入れていきます。で、この野菜を入れたら軽くひと混ぜして、火を少し弱めて蒸し焼きにしていきます。こんな感じでじっくり蓋をして蒸し焼きにすることによって野菜から旨味が出やすくなります。これで、出汁を入れなくても美味しい炊き込みご飯になります。っていうか、出汁がないのに出汁ありよりか美味しくなるっていう、ちょっと方法になってます。はい。蒸し上がって、こんな感じで玉ねぎが少しくたっとして半透明になったら OK です。そしたら、さつまいも入れていきます。さつまいも入れたら味付けです。
で、さっとタレを絡めて、で、1個ちょっと味見をします。この時に、具の味付けは、このまま食べてちょうどいいぐらいにしてもらうと、炊き込んだ後でもバシッと味が決まった状態になります。具ができたので、次は炊き込んでいきたいと思います。はい、ここで、炊き込みご飯の味付けの黄金比登場します。米1合に対して醤油大さじ1、みりん小さじ1になっています。少し濃いめぐらいになってます。なので、醤油の量とか、みりんの量っていうのはお好みで加減してみてください。なんで今日は米3合なので、醤油が大さじ3ですね。で、みりんが大さじ1入ります。軽くちょっとひと混ぜして、そしたら具入れちゃいます。炊飯器に入れて炊きます。うわ、これはうまそう。これは絶対うまい。もう芋ホクホクで、豚の旨味やば。うまっ。見てる通り本当に全然煮崩れてなくなって、もうしっかり四角みたいになってますね。うまい。これね、また超絶美味しいアレンジがあるのでご紹介します。卵かけ炊き込みご飯、これ最高なんですよ。濃いめのご飯と合うなぁ。はい、いかがだったでしょうか？こんな感じでまとめると、材料に塩味をつけると味付けが決まる、煮崩れないっていう感じですね。で、さらに具材を炒めてから炊き込むと、べちゃっとしない、いい仕上がりになるという感じです。で、今回これは方法なので、材料が変わってもいいです。なので、鶏とごぼうを組み合わせてもらったりとか、キノコと芋を組み合わせてもらったりも美味しいです。なので、本当に冷蔵庫にある材料だったら、今日の方法を当てはめてもらうだけで、もう何でも美味しい炊き込みご飯できます。なのでですね、本当これからいろんな季節で、やっぱ美味しい食材出てくるので、ぜひぜひ炊き込みご飯にして食べていただけたら嬉しいなと思います。また何か聞きたいことがあったら、コメント欄お気軽に書き込んでみてください。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。